ではパネルディスカッションの方に移らせていただきます。まずですね、一人ずつ5分程度のコメントをいただきたいというふうに思っておりますが、はじめにメンバーの御祭市長でいらっしゃいました三上はじめさんの方からいただきたいと思います。非常にユニークでですね、面白い方で、神戸団のムードメーカーとして5日間いっぱい笑わせていただきました。とても面白い方、よろしくお願いいたします。どうもこんばんは。小田市長を12月まで務めておりまして、今自由人になった三上はじめでございます。よろしくお願いします。この方面談に参加したのはですね、私は、脱原発を目指す市町村長の会の発起人であり世話人であるということから、もう一つの団体は原発ゼロ自然エネルギー推進連盟の幹事という立場からですね、お誘いをいただいて参加したわけでございます。原発ゼロ自然エネルギー推進連盟は小泉純一郎さんを中心にですね、集まっている会でございまして、9月25日に小池さんにお会いする約束をしてですね、原発ゼロを進める予定だったんですね。そうしたら1時間半前にですね、突然小池さんが記者会見して原発ゼロを掲げますということを言っちゃったんですね。言いに行こうと思ったら言っちゃったもんですから、小泉さん拍子抜けてですね、じゃあ激励するって京都だけかい今日はというふうに一言言ったのはですね、大変印象深いことでございました。しかしこれによって保守党の第一党は原発推進なんだけれども、保守第二党と保守第三党はですね、原発反対なんだということがしっかり出たってことはすごいことだなというふうに私は評価をいたしております。それと今回の訪米の目的ですね、僕ちょうどここにチラシが入っているのを見て読んでから行ったわけですが、アメリカは日本の原子力政策をどう見ているのかということを鈴木達次郎さんと今日来ている猿田沙耶さん2人が書いているわけですが、ここに書いてあることを読んでから行ったわけです。僕はそしたらここに書いてあることを検証する旅、こういう感じだったかと。だから今日の話、居眠りしている方はですね、この後ここを読めばですね、大体のことは分かるなというふうに思いました。で、今日も実は3時から打ち合わせをしていたのは、10月の29日にですね、私ども脱原発を目指す市町村長の会、まあ、首長会というのは言いにくいんで、市町村長の会って言っちゃうんですけど、エネルギー基本計画というのは3年ごとに修正することになっています。来年がその時期なんですね。今その勉強会が始まってるわけでございます。そのことに対して我々原発に反対する市長会はですね、どういうふうにですね対応しようかなと、でこの勉強会を始めますという打ち合わせを今日してきたわけでございます。その訪米報告を私がする予定になっております。そこでですね、先ほどの本を読んでいった人間、私から見ると、我々訪問団は原発推進派もいますけれども、この核燃料サイクルだけはバカバカしいからやめようっていうことを訴えに行きたいというのが本音で、そしてアメリカの反応も見ていきたいという、まあ、この2つのですね目的で、まあ、訪問したわけでございます。そうしたらアメリカの多くの人たちというのはほとんどですね、我々の意見に近いんですね。でちょっとメモをしましたので、アメリカの人たちの反応でメモした。技術面でもコスト面でも技術面でもコスト面でもやめることが妥当な核燃料サイクルを日本が無理やり推進すれば、日本の本音は核を持ちたいのだと中国が考えて何か反応するであろう、それが心配だ。日本がプルトニウムを貯める、それに対して中国が反応するに相違ない、これが心配なんだ。日本そのものが心配よりも中国が心配だ、こういうふうにアメリカの人は考えている。アメリカはですね、もう核燃料サイクル
経済的にバカバカしいからやめようということを決めたわけでございます。だから今アラン・クーパーマンさんというですね、学者がこう言ってました。今の原子力発電の技術はもう古いんだ、経済的には成り立たない、我々は安い原子力利用のことを今必死に研究しているから期待してください、まあこう言ってるんです。だからアメリカもどんどん原発をですね、新しいものを作ろうと思ってたのがどんどんやめてるという形でございます。それから、フランク・フォン・ヒッペルさんは本も日本で翻訳されてますが、通産省と青森県の同盟が再処理をやめようとしない、まあ、こんな実態なんですよということを私が大変アメリカに行ってですね、印象として感じた次第でございます。我々の訪問団の意見とほとんど同じだ、こんな感じがいたしました。以上です。ありがとうございました。では続いてケイト・オストロネムさん、よろしくお願いします。ケイトさんは原子力資料情報室のスタッフで、まあ、もちろん英語が堪能でいらっしゃるんですけれど、こう欧米団のお母さんみたいな感じでこうきめ細かく英語の部分だけじゃなくてサポートを丁寧にしてくださって本当に頼りにさせていただきました。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。皆さんこんばんは、原子力資料情報室のケイトと申します。そうですね、この欧米団は本当に朝から晩までブレックファーストミーティングからディナーミーティングまでありまして、でその間にさっきの発表にもあったように28人の、議員にお会いしまして、ラウンドテーブルから、シンポジウムまで本当に忙しい、4日間だったんですけれども、それをまとめようと思った時に、とても無理だなと思いまして、2つの言葉に、まとめようとしてみました。でですね、一つはですね、うわー、ごめんなさい、名前が落ちました。デモクラシーです。デモクラシーっていうのはとても大きなテーマだったと思います。もう一つのキーワードは、クレディビリティということなんですけれども、クレディビリティっていうのは皆さんちょっと馴染みないかもしれないんですけれども、クレディビリティっていうのをちょっと説明しますと、これはですね、信頼性みたいなものなんです。で、どうしてこれが、大事かというと、まあ、日本は外からどういう国に見られているか、約束を守る国なのか。で、まあ、もう一つは日本はやっぱり広島、長崎という経験があって、日本の被爆者の声は世界的にとても大きいんですよね。でそういう経験をしている国はやっぱり当然、核不拡散とかそういう核兵器のない世界を一生懸命作るべきっていうのは世界の、期待であります。でもう一つはやっぱり日本はこうインターナショナルな場で、余剰プルトニウムはためないっていう約束をしているんですね。だからそういう約束、この47トンのプルトニウムが日本が貯めているっていう現実があって、それが日本のクレディビリティ、この信頼感にはとても落ちることになります。世界は日本はしっかりしている、信頼したい国なんですけど、そういう47トンのプルトニウムを持ってどうするんですか、それが約束違反じゃないですかということは、やっぱりこうアメリカに行ってそういうクレディビリティという言葉をよく出ましたので、それが一つ印象として、もう一つはデモクラシーなんですけれども、民主主義ですね。デモクラシーと言いますと、まあ、アメリカは自分たちがね一番ね民主主義やってるっていうふうにね、ちょっとプライド持っていると思うんですけれども、今回ごめんなさい今回、ちょっと面白かったのは、先ほどの発表の中にもあったんですけれども、三上さんも今おっしゃったんですが、この代表団の中に意見がすごくいろいろ持っているお持ちの方が一緒になって
アメリカに行ってこうやって同じテーブルで並んで自分の意見を言って、もういろんな本当にすごい話し場になったんです。でアメリカ人はそれを見て、こんな意見の違う人たちが一緒になってやってるって、これデモクラシーだね、日本から学びましたみたいな、ちょっと感動してたところがあったんですけれども、デモクラシーのもう一つのとても重要なものは、日本の核燃料サイクルというのはデモクラシー全く欠けているところで、この何十年行われているわけなんですけれども、話にはならないんですね。もう原発村の中にどっかでこう決めてこういうふうにやっていこうっていう感じで、開けた会話、開けた対話、もちろん国民を含めて、いろんな人の意見が全く欠けたところでどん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 進んじゃって、でいつの間にかすごいお金、膨大なお金を使って47トンのプルトニウムを貯めて、そういう結果になってるわけなんですけれども、やっぱりそれをこう解決するには、もっとデモクラシーを生かして、今回もいろんな人とお話ができたし、今後もやっぱりそういうみんなが決めていこうっていう、アメリカもやっぱステークホルダーの一つである、これは日本の問題だけではなくインターナショナルな問題であるので、みんなで話しかけていきましょうっていうことは、やっぱり民主主義だっていうことを今回私もすごく感じました。ということで2つの言葉でまとめてみましたけれども、私はここで終わります。ありがとうございます。続いて、ND の研究員である弁護士の久保木大地さんの方から発表していただきたいと思います。今日ですね、中に活動報告というものをお配りをさせていただいて、全8ページなんですが、これは私の名前もセンスながら入ってはいるんですが、基本的には久保木君がですね、毎晩毎晩今サルタに言われたから仕方がなくということではあるんですけれど、もうみんなはヘラヘラしながら10時11時にベッドに時差ボケ回って入る中、彼がもう眠たい目をこすりながら、あるいは朝早く起きてまとめてくださってくれたので、今なかなかまとめられないケースも言ってますけど、やっぱり帰ってきて4日間ってまとめられないですが、彼のその苦労の賜物なので、ぜひ、全体を見ていただくにはこれ読んでいただくといいかなと思うので、それも含めて久保木の作品ということでご覧いただければと思います。よろしくお願いいたします。はい、紹介、そして移動していただきありがとうございます。弁護士の久保木です。普段は、ND は、日米原子力エネルギープロジェクトというものに入って活動しておりまして、ここでは、日本の原子力エネルギー政策に対して、アメリカが与える影響っていうのを中心的に研究しております。そして、今回の訪米なんですけども、一言で言うとものすごくせわしなかったんですね。私、その初めてワシントンに行くということで、若干こう浮き足立ってですね、ちょっと博物館とか観光したりとか、ちょっとお土産とかも買いたいみたいなことを思ってたんですけども、その空港で渡されたスケジュール表を見て、唖然とするわけですね。本当に全然ぎっしり詰まっていて、全然そんな余裕がないと。ただ唯一3日目の午前中か何かがちょっと2時間ぐらい空いてて、あ、ここでお土産買えますねみたいなこと言ったら、いや、された弁護士が、いや、久保君甘いと、そこも時期に埋まると言われて、実際に埋まっちゃったんですね。それぐらい本当に忙しくて充実していた、それだけ本当に議会ないしそのシンポジウムに放送できた、そういったすごい充実した訪米だったということで、そういう別に恨み事を言ってるわけではないんですけども、で私の感想なんですが、先ほどもされた弁護士から紹介があった通り、基本的にこの訪米団の活動報告というものが本当にホテルで、そのワシントンの現地のホテルで書いたものなので、すごい臨場感のある感想になっていて、これを読んでいただくのが一番いいのかなと思います。特にこの、目次っていうのが1ページ目にあって、ここの、目次の3、4、5、6っていうレポートっていうのは、これ日々のその一日一日のあったことないし、ロビングで、お話しいただいたこととか、シンポジウムで聞いたことの、要点というのをまとめております。そしてですね、その興奮冷めやらぬ中書いたその3、4、5、6なんですが、その最後の7に活動の、総括というのがありまして、こちらは、日本に帰ってから冷静な頭で今回の訪米をまとめたものですので、こちらをちょっと
今ちょっと紹介させていただき、まあ、感想として返させていただきたいんですけども、まずなので6ページ目ですね、6ページ目なんですが、まずやっぱり一つ象徴的というか印象的だったのは、本当にアメリカがこの問題については関心が非常に高いと。ドビングでもものすごい熱心に話を聞いてくれて、事前に応募した資料とかをもう隅々まで読んで、もうすごいマーカーを引いてくださっている、そういったまあ補佐官とかまあ議員の方というのもいらっしゃったと。そしてシンポジウムにも多くのメディアに参加していただくと。これはものすごい極めて珍しいことで、まあ、この問題というのが安全保障の問題としてかなり米国の関心の高い問題だからかなというふうに思います。そしてただその2のところなんですけども、その一方で、まあ、知事派、知事派、アメリカのいわゆる日本専門家で、まあ、これがかなり日本の政治にも大きな影響を与えるんですけども、ここの、関心というのが、まあ、比較的ちょっと残念なことにちょっと低かったと。そのシンポジウムとかにミーティングに招待状を送ってもあんまり返事が来ないみたいなことがあって、まあ、これは非常に残念なことではあって、まあ、これに対するまあ働きかけというのを詰めていかなきゃいけないというふうに思うわけです。そしてまあ3なんですけども、これは松尾さんの方からもまあ結構ご丁寧に紹介があったかもしれませんが、本当にこの問題についてはまあ左右対立はないということがよく分かりました。本当に共和党の議員さんの部屋と民主党の議員さんの部屋というのは雰囲気が全然違うんですね。受付にも共和党の部屋だと女性、白人の女性しかいないみたいな、ちょっとこれ差別的かもしれないですけど、なんか本当にそれとか軍のなんかグッズみたいなものが飾ってあったりだとか、なんか全然部屋のイメージは違うんですけども、この問題に対する関心っていうのもほとんど一緒変わらない。むしろ共和党の議員補佐官さんとか議員さんの方が結構熱心に聞いてくれるというのもあったりしたと。かなりそれは印象的で、まあ、あとそのヘリテージ財団という、まあ、ゴリゴリの、まあ、保守的なところも、まあ、今回、ね、朝食に招いていただいてお話を、ね、させていただくというような機会もあったと。そしてあとまあ4なんですけれども、その関心が高い一方で、ただ今回の 1,2,3 アグリーメント、日米原子力協定については必ずしも詳しくない方っていうのが多かったと。で、来年満期なんだ、そんなこと初めて知ったよみたいな人が、その自分は関心があるって言ってる方の中にもいたと。なので、こういう今こういう機会にあって、日米原子力協定っていうのがあって、これがすごい日本のプルトニウムに影響を与えてるんだよってことは伝えなきゃいけない、今後も伝えていかなきゃいけないってことを感じたわけです。そして、まあ、5なんですけども、まあ今情勢的にこの訪米した、まあ、1ヶ月ぐらい前なんですけども、やっぱ北朝鮮の問題というのがすごい扱われた時期ではありますので、まあ、やっぱりこの北朝鮮の話と絡めてお話しされる方っていうのも結構いらっしゃった。そしてまあ韓国の、先ほど松子さんからも紹介もありましたが、韓国の話と比較するないし、まあ、中国の核武装の話とかの、まあ、比較からこの問題っていうのは取り扱われたりとか、まあ、絡めてお話しされる方が多かったなと思っております。そして最後の今後の取り組みについては、この後のパネルディスカッションでお話があると思いますので、私の感想は以上にさせていただきたいと思います。ありがとうございました。最後に私の方から5分お時間を頂戴できればと思うんですが、まずですね、最初に本当は会の最初に申し上げなくてはいけなかったんですけれども、今回の訪米活動に、たくさんのご寄付をお寄せいただきまして、財政的に支えてくださった方がこの会場にもたくさんいらっしゃっているかと思います。本当にありがとうございました。なかなかですね、財政的にはまだ厳しいところがあって、また後ほどそういった話もちょっとさせていただければと思うんですが、皆様の支えがなければこういったご報告をする機会もなかったと思いますので、本当に感謝をしております。ありがとうございました。で、私はですね、侵害コンディシアチブという団体を立ち上げてですね、もともとワシントンに住んでいて、日米外交をずっと見てきて、まあ、原発屋というよりは日米外交屋だというふうに自分は思っている人間なんですけれども、先ほど冒頭に申し上げましたように、今回の訪米活動というのは自分が今まで10年近く、まあ、議会に通い、専門家と顔を合わせ、日本政府に、いや、アメリカ政府に働きかけをする中でも非常にこう具体的に前に進むような一歩になったのではないのかなというふうに思っています。なかなかですね、ワシントンの中でどういった活動をすると効果的なのかというのはなかなか、まあ、分かりづらいですし、形になることが多くないのでご説明も難しいんですけれども、
例えば先ほど筑波さんの方からお話があったように、そのシンクタンクでお話をさせていただいたラウンドテーブルといってですね、20人ぐらいの狭い部屋でこう囲んで議論をする場で、そこに来る専門家の人たちがいて、クローズドで議論をする場っていうのをこう3つほど設けさせていただいたりですとか、ブルッキング、CSIS という大きなシンクタンクで講演をさせていただいたシンポジウムをやりましたということはあったんですけれども、こうアメリカの中ではですね、例えばそのシンクタンクで何かをするというのは、アメリカの政策に物事を影響を与えたいときに一番こう常套手段で使われるものなんですね。アメリカというのはご存知のように、政権が交代しますとシンクタンクの中にいたような人たちというのが政権の中に入ってですね、今まで政権の中にいた人が出ていくという回転ドアと言われるような制度になってたりするんですけれども、今で言えばオバマ政権でずっと役人を務めていた高官をやっていた人というのはみんな外に追い出されて、でシンクタンクにいた人が中に入ったりですとかいうことで、まあ、目の前で話をしている人たちに元高官というのが多いのは、そこに来ている人というのはもう本当についこの前まで政府の政策を作っていた人というのが多いからなんですよね。に加えて、実際そういうところで出た議論というのは、仮に彼らは今政府の中にいなくても、そういうところで話されていることというのは非常に信憑性が高いものなので、政府も真面目に考えなくちゃいけないということで、そこからの政策でアメリカ政府は政策を作っていったりするんです。でその中でですね、もちろんシンクタンクでもですね、アメリカで何千とあるわけなんですけれども、ずっとシンクタンクランキングというものをやっているような、まあ、大学なんかもあるんですが、そのランキングで1位のブルッキングス研究所ですとか、4位だったかなの CSIS、まあ、日米関係では圧倒的な影響のあるそのアーミテージ内報告書みたいなものを発表している CSIS という団体だったりというところでですね、この問題で、あなた方の考えを聞いてみたいとか、あるいはこの考えは素晴らしいので広めるお手伝いをしたいですいうようなことでシンポジウムを開催したりラウンドテーブルができたというのは、それこそここにおられる方でアーミテージ内報告書というものは、まあ、原発の問題でも、まあ、プラスで受け止めていらっしゃる方ってあまり多くないと思うんですけれども、そういうものをこう、まあ、いつも日本政府の言いたいことをこう発表して日本政府の追い風にしはってみたいな感覚を持つような、そういった CSIS で、先ほど写真を使って松久保さんがご説明されてましたが、カントリーマンさんというついこの前トランプ政権の初期のところまで、国務次官、法務次官代理官、国務省のナンバー6ぐらいだったんですか、5、6ぐらいの地位ですけども、の人が来て、日本という国はこういうものを進めるべきではないという話をしたりですね、あるいはブルッキングスというその王者の国との言われているシンクタンクでラウンドテーブルができたり、まあ、そういう機会がそもそもこう作れたっていうことがですね、まあ、非常に画期的だったのかなと、まあ、まあ、作ったことだけ何の影響なかった意味がないんですけれども、実際その会をやってみますと、そこにですねニューヨークタイムズも看板記者、テレビでいつもコメンテーターをやってるような記者が取材に来たりですとか、あるいはちょっと場を変えてですね、議会のところで行ったシンポジウムでもですね、もともとは日本でいう議員会館の一室の会議室を使ってやるのかなぐらいに思って行ったらですね、行ったらこの問題に非常に賛成をしている議員が外交委員会にいて、議場を貸してくれることになったという、もう蓋を開けてみたら、もう本当に普段議論をしているその議員さんが議論しているテレビで映っているその議場で、しかも集まっている人は本当にまあ70人80人だったんですけれども、誰に聞いても自分は補佐官ですとか、自分は国務省から来ました、自分は議会の調査局です、自分はワシントンポストの記者ですみたいな、もうみんなワシントンの中で政策を作っているようなメンバーがそこのお客さんに来ているというような感じで、そこでもう1時間半ぐらい使って私たちの言いたいことを言わせていただいたというようなことで、まあ、もちろんそのことだけでなく具体的な政策は日本の中で変わらなければ意味はないんですが、まずはそういったところで人々と名称交換をし、さらに1回この面談では、じゃあこの問題について日本側からこう動くので、アメリカの方ではこういう動き方をしてくださいとか、もちろん私たちが言う前から、いやこれ本当に問題だから国務省に後で電話かけとくよ、聞いとくからみたいな発言がもう面談の最初5分であったりとかっていうことがあって、まあ、なかなか比較は難しいんですけども、これまでその TPP の問題だとか、その福島直後で原発そのものの問題ですとか、あるいは私が一番よくやるロビングは沖縄の基地をなくしてほしい、まあ、辺野古に基地を作らないでくれっていうロビングなんですけれども、いう問題でのこう場合には、それって何でしたっけみたいなところから入って、最初からちょっと説明してくれませんかみたいな、で終わってから、まあこう社交辞令でありがとうございますみたいな話はあってもですね、いくら TPP で同じような意見を持っていても、じゃあ自分はアメリカでこれやるからみたいな積極性っていうのはほとんど見られないんですけれど、そういうものが本当に、
まあ、向こうから自主的に出てきたということが、まあ、とても私には、まあ、驚きとともに感動でもあったし、今私たちの欧米団の責任である私オーガナイザーの一人として私の責任としては、そういう動きが少しでもアメリカに作ることができたのだとすれば、それを実際に日本の政策を変えるために少なくとも今度の7月が満期なわけですから、そこまで、まあ、たったもう半年ちょっとのわけですよね。そこは本当に全力投球でこの問題をなんとか日本で実施、具体的な政策が動くような方向に、まあ、影響力が作れるように、まあ、こう働きかけを継続的にしていかなくちゃいけないかなというふうに思っています。まあ、自画自賛ばかりしててもいけないんですけれども、感想としてはそんなところで、反省点もたくさんありますので、それはまたこの後のそれぞれの会話のやり取りの中でお話したいと思います。ありがとうございました。ではですね、そろそろ質問用紙、今周り集めるものが回っておりますので、皆様の質問をいただきながら、それも私の方からパネリストの方に投げつつ進行をしていきたいというふうに思います。よろしくお願いいたします。それでですね、まず私の方からちょっともしかすると皆さんの方にお伝えが十分でないかなと思う点を、ちょっとパネリストの方に聞きながらお伝えできればと思う点は、この問題がですね、日本でいうと再処理ですとか核燃サイクルでは、エネルギーの問題だというふうに認識されているんですけれども、言葉の端々にそれは安全保障の問題なんだよということをたくさんの方がおっしゃっていたんですが、それがどういう意味なのか、アメリカにおいてどういう意味を持っているのかということについて、まあ、どなたでもいいんですけれども、もう少しちょっと丁寧にお話をしていただければと思うんですけれども、いかがでしょうか。アメリカの政府の高官とか議員さんでありますとか、議員のスタッフの皆さん、あるいはシンクタンクの皆さんがですね、関心を持っているのは外交問題なんですね。でブルース・アーマン計画、あるいはモンジでありますとか、核燃料サイクルはもう経済的にはね、アメリカもやめたしバカバカしいんだと、けどそれをね、日本が続けたいというならそれは勝手にしてくれと、国内問題だから、これはっきりしてるんですね。けれどもブルース・アーマンを核燃料サイクルをすることによってですね、どんどん日本にプルトニウムが溜まってしまうというのが、これが外交問題であり国防問題なんだと。それによってアジアの平和がですね、脅かされる可能性がある、まあ、ここなんだって言うんですね。安倍総理大臣はですね、このことをほとんど触れずにですね、北朝鮮のミサイルと核実験がアジアの平和を脅かす、脅かすって言ってるわけですけれども、ちょっとその視点が外国から見るアメリカ人は違うなというふうに思います。私はですね、ちょうど最後の夕食会の席で一言こう、北朝鮮のことについて皆さん方理解足りないんじゃないかなっていう、皆さんというのはアメリカの人としかね、思ったんで言ったんですね。なぜミサイルを持ち核兵器を持とうとしているのかと、北朝鮮は。それはアメリカがリビアを攻撃したでしょ、イラクを攻撃したでしょ、アフガニスタンを攻撃したでしょ、そこにはミサイルと核兵器がなかったからでしょ、だから軽く足られてアメリカに潰されちゃったんだ、北朝鮮はそれが嫌だからミサイルと核兵器持ってるよと、もしアメリカが何かしようもんなら、その三国のようなことをしようもんなら、アメリカを攻撃する力はないけれど日本と韓国の原発を攻撃するぞと、こう言ってんですよと、これを理解してくださいねということを言ってきたわけでございます。まあ、私は国防の第一は北朝鮮があるなら、あるいは外国にミサイルがあるなら原発をやめること、それが国防の第一だ。アメリカの軍隊を助けるためにインド洋に行くなんてことはどうでもいいことなんです。日本の国防はですね、どう考えたって原発をやめることじゃないですか。河合博之先生弁護士もですね、ミサイルが飛んでくるかもしれない、その時に列車を止める、あんま関係ないことなんじゃないかと、原発やめろという訴訟をしているわけですね。ぜひこの訴訟を見守っていただきたいなと思います。以上であります。ありがとうございます。他の方いかがですか。安全保障の観点でアメリカにどんな議論があるのかというのは、まあ、今のご意見もそうなんですけれども、息子さんですか。先ほど三上さんがおっしゃった通りですね、そのアメリカにとってその日本の核燃料サイクルっていうのはそのやっぱりプルトニウム、核拡散の問題になってくるわけですね。で、日本がですね、再処理やるの、
が悪いかというとですね、例えば、去年ぐらいまでですね、米韓で原子力協力協定の交渉が行われていました。で、その中でですね、何を韓国が求めていたかというとですね、再処理と、ウラン濃縮だったわけですね。で、結局ですね、再処理に関しては、日本のようにですね、包括事前同意というものを与えられなかったわけですけれども、ただ、研究開発は行ってもいいという話になってしまったわけですね。で、アメリカがですね、これなんでこんなことになってしまったかというと、日本の、原子力協力協定において日本には認めていると。で、韓国はアメリカの同盟国であると、誠実な同盟国であるのに、なんで韓国に対してはそれを認めてくれないんだという話になってしまったわけですね。それとても困ったわけですね。で、結果として韓国はその、ある程度まではアメリカ側が情報を手に入れることができたというわけです。で、韓国ですね、例えば今、新しいムン・ジェイン政権に変わりましたけれども、脱原発の方向性に向かっているわけですけども、ただ一方でですね、その最初に関してやめるとは言っていないわけですね。で、そこにですね、何が隠れているかというと、やっぱり日本とですね、日本に、核燃料サイクルがあるのに、韓国に、核燃料サイクルが認められないというところに対してですね、そのナショナルというのは国家のですね、威信というものがですね、ここにかかってくるわけですね。で、そうするとですね、日本で、最初に行われてプルトニウムが蓄積される。で、韓国においてももしかしたらそういう状況が起きるかもしれない。で、さらにですね、今中国においてもですね、中国核兵器持っているわけですけれども、中国側でもですね、民生用の再処理をやりたいという話が出ているわけです。で、そういう状況がですね、起きてしまうと、アジアにおいてですね、そのプルトニウム その生産拡大競争が起きてしまうかもしれない。で、それはですね、すごくアメリカにとっては怖いわけですね。そのプルトニウムというのは、先ほど来話にある通り核兵器の材料になるわけです。民生用のプルトニウムを核兵器にできないとかいう話があったりするわけですけど、それは、アメリカに行ってですね、やっぱり感じてきたことはそれ関係ないんですね。民生用であろうが軍事用であろうがですね、プルトニウムはプルトニウムであって、核兵器に使えるものであるというところが大きなポイントになってくると思います。なのでですね、その、なんですかね、その東アジアにおけるプルトニウム生産拡大競争というのがですね、起きてほしくない。アメリカにとっては、日本の、プルトニウムがなるべくであればそのやってほしくないと思っているっていう状況だと思います。ありがとうございます。CSIS というそのシンクタンクでのシンポジウムの際に会場から質問が出てですね、その北朝鮮問題があるときに、この問題をどういうふうに捉えるべきかみたいな、むしろ日本が核兵器持った方がいいっていうような意見もあったりするんじゃないですかみたいな質問があったんですけれども、そこをすかさずその国務次官であったカントリーマンさんが引き取ってですね、この意見にも賛否いろいろあるとは思いますが、日本が核兵器を持ったり、プルトニウム蓄積することによって、この地域の安定というのは、アジア太平洋地域の安定というのはより不安定になるだろうと、日本は持たない方が安定をすると、非常にアメリカ人らしい意見で、もちろんアメリカの傘の方がいいんですよということを言っているわけなんではあるんですけれども、露骨に会場からそういうふうに北朝鮮についてこう持った方がいいんじゃないですかという意見、2回ぐらい出ましたよ、ね。ですけれども、そこはそうじゃないんだと。日本がプルトニウム核兵器を持つということは余計この地域を不安定にするんだということをしっかりとおっしゃったのが非常に印象に残っています。続いてですね、今回の協定の問題なんですけれども、日本で原発の問題が取られる方、そして私自身ももちろん心の中ではなんですけれども、原子力協定なんていうものはそれは改定を求めた方がいいんじゃないかと、先ほどカントリーマンさんが改定はなかなか現実的じゃないんだけれどもという名前を聞いて、しかしこの政治的なモメンタムを協定、満期というのを使っていくべきだというの意見があったというのは松久保さんのお話の中であったんですが、その協定の改定を直ちにその求めなさいというか、すごくすっきりしたり、なくしましょうと言ったら、だいぶすっきりするわけなんですけれども、今回の神戸団ではどうもそうでもなかったらしいというあたりが、もしかすると疑問に思っておられる方もいらっしゃるかなと思うので、ちょっとそのあたりをどういう立場を私たちが取り、なぜそうだったのかというようなことについて、どなたでも構いませんのでお話をいただければと思います。いかがでしょうか。はい、協定について確かに改定を求めるだとか、なくせっていう議論はあると思うんですけども、結構やっぱりその日米原子力協定についての話を出すとですね、
その議員補佐官の方とかが、いやもうそれはもう考えられないと。だって日本は同盟国であり重要なパートナーなんだと。だからそんなパートナーのね気持ちをまあギバウは忖度してですね、そんな、なんか日本政府が望んでないようなことはできないっていうような感じで、もう言ってしまえばそこで話が終わってしまって、もうこれ以上話が噛み合わなくなってしまうわけです、なんですね。なのでやっぱりその改定っていうことをこのロビングの際に正面に持ってきて、それを目的だってしてしまうと、ちょっとそこで話が終わってしまうっていうところもあるんじゃないかなっていうことは、ちょっと私から指摘させていただきたいと思います。そうですね、やっぱり協定まで行くと、その蓋を開けるとパンドラボックスであったり、そういうことすると、もう全然違うところに行ってしまう可能性もあるし、本当にね、ない方がいいってすっきりっていうこと、気持ちもすごくよくわかるんですけれども、現実としてはやっぱり問題も起きるかもしれないし、まあ、さっき久保木さんが言ったように、そんな同盟国にそんなけしからんことできないっていうのは最初から、まあ、現実的に私たちも思って、なんだけど、タイミングとしてはさっき関心のも言ったし、タイミングとしてはやっぱりこういう協定が終わる30年間の期間終わるっていう時期を使って、メディアアテンションとかそういうこともやりやすい時期ではあるっていうことだと思うんですね。やっぱりでもすごくちょっと微妙なことで、例えばメディアとかは、いや協定を変えるっていうのはなんかすごいはっきりしてるから、そういうふうになんかメディアとかには出たりしてると思うんですね。だから国務省その後やっぱりステートメントして、協定は変わりませんよっていうことは、じゃあ何の行く意味なかったじゃないってこう思うようなこうことがあると思うんですけれども、そうではなく、もう最初からそれを目的としてしてるんじゃないから、違う方法でアメリカが日本政府にプレッシャーをかけたり、まあ、こういう時期だけを使ってきっかけを作って話をするとか、そういったちょっと微妙な目的がなかなかこう伝わりにくいと思うんですけれども、まあそういうことでしたね。はい。ありがとうございます。他にありますか？先ほど来ですね、お話がある通りですね、日米関係にひびは入れたくないわけですね。ウルフソルさんがおっしゃっていたんですけれども、トランプとですね、安倍さんのですね、関係性はこれ本物なんだということをおっしゃっているわけです。つまり、安倍さんの嫌がることはトランプさんはあんまりやりたくないわけですね。日本が嫌がることはあんまりやりたくない。だけれども、日本のプルトニウム問題はリアルな問題として意識されている。なんかその、微妙な淡いをですね、どうやって我々はその掴むかっていうのはですね、この我々のですね、今回の訪米活動のすごく大事なポイントだったんですね。なので、先ほど久保木さんとお話になった通りですね、その協定を解消とかですね、協定を改定とかっていう話をするとですね、そこが、なんですかね、もうそこに入る前に、シャットアップされてしまう。なので私たちは今回はその日本のプルトニウムバランス、プルトニウムの消費とですね、利用、消費と生産ですね、のバランスがですね、今日本はうまくいっていない。だからそのプルトニウムバランスをなんとかするために、まず6カ所対象で5カ所やりましょうよという話を、したいというのが、まあ、一番の、ポイントだったんですね。すいません、もう一点ですね、ちょっと先ほど私言い漏らしていたんですけれども、その最近ですね、例えば核兵器禁止条約という話がありました。で、あれは、まあ、証明されて日本は証明しなかったわけですけれども、まあ、もちろんあれにですね、証明することはすごく意義のあることだと思うんですけども、それ以外にもですね、日本にできることは大きく2つですね。日本が、核兵器をですね、世界からやめるためにはですね、2つ大きな、取り組みがあると思います。一つはやっぱり先ほど来申し上げているその再処理をやめることですね。それによってアジアのですね、その核兵器の、プルトニウムの生産競争を抑えることができるわけです。それはすごくですね、日本が、主体的にできる大きな、貢献だと思います。で、もう一つですね、その
先制不使用という話が去年、オバマ政権の末期にですね、あったわけですね、核兵器の先制不使用。で、核兵器をですね、先制不使用を宣言すれば何がいいかというとですね、その、中国とですね、アメリカの関係性の、ロシアとの関係性でもそうなんですけれども、核兵器をずっと準備しておかなければいけない状況が、収まるわけですね。そうすると、核兵器のですね、生産競争とか核兵器の分離競争が収まるわけですね。それに対して日本がですね、その先制不使用をやめようとアメリカに言った時に、日本はそれをやめてほしいと、それやめてほしくないんだと、つまり、核の傘が弱まってしまう恐れがあるから、それをやめてほしくないんだという話をしたわけです。で、それをですね、やっぱり、日本がですね、その先制不使用に賛成だと言えればですね、一つ大きな、アメリカにとってのモメンタムを作り出すことができたはずなんですね。で、その2つはですね、日本がその 核兵器の禁止条約だけじゃなくてですね、その、具体的に貢献できる2つの大きなポイントだなというふうに思います。ちょっと脱線してしまったんですけど。いえですね、ちょうどそのご質問の中にもですね、核兵器禁止条約は国連で、決定され、日本、アメリカを参加しているか、ベトニア問題との関係で皆さんどうお考えですかと、ちょうどそういうご質問をいただいたので、まさにお答えいただいたところかなというふうに思います。で、その方のご質問の中で、アメリカはこの点についてどういうふうに考えているのかという、気のついた点がシンポジウムなどの発言であれば教えてくださいというご質問なんですが、核兵器禁止条約、私はワシントンとニューヨークと両方住んでた人間なんですけれど、核兵器禁止条約はニューヨークのテーマで、ワシントンでは全く受けないテーマなんですよね。というのはどういう意味かというと、ニューヨークは国連がある町で、インターナショナルな町で、国連が一応是とするものを掲げて、世界がその是とするものに、賛同しながら世界を変えていこうという町で、ワシントンはリアリズムの町で、なんかニューヨークでこうなんとなく理想論が語られてるけど、それは理想だよねと切ってする町なんですよね。で、核兵器禁止条約の話って一回も出てないですよね。まさにその時に私たちはここに行ってましたけれども、そのこと自体が非常に歪んでるわけなんです。たった車で走って4時間半ぐらいの街の距離なんですけど、全然空気は違うんですよね。っていう意味で、なかなかワシントンのリアリスムの方が、実際は残念ながら強い部分っていうのがこの問題なんかではある中で、どうやってそういう、せっかく世界のスタンダードを国連が定めてくれた時に、そのスタンダードをワシントンに持ち込むかというのも一つの戦いなのかというふうに思います。ご質問ありがとうございました。それでですね、ご質問をいただいている2つ、私の方でちょっと答えさせていただければと思う点があります。ご質問1、もう少しアメリカ側の協定に対する見解、満期今後の展望について伺いたい。それから、欧米団にですね、欧米団の印象では、協定問題の関心は高いということを、アメリカでは高いということですが、トランプ政権ではこの問題の担当者すら決まっていないと聞きますが、余剰プルトリウム問題を含めてアメリカ内、議会内で取り上げられたりすることというのはあるんでしょうかというご質問をいただきました。ありがとうございます。ですね、確かにですね、アメリカはこの問題を取り扱うのは、エネルギー庁だとかそういうところでも取り扱う、エネルギー省か、アメリカは取り扱うんですが、メインで扱うのは国務省なんですね。日本でいう外務省で、その中にですね、この問題を主体的に取り扱う部分としては、核兵器じゃないや、核不拡散関係の部門と、これから日本部というような部分があるわけなんですけれども、地域化とそれからテーマティックデビジョン2つあるんですけど、基本的にですね、トランプさんは、先ほど申し上げたように、オバマ政権の人たちっていうのは、トランプの下でも働きたくないし、トランプもオバマ政権の下で実務やってた人たちなんて大嫌いなので、全部追い出すわけですよね。別に追い出すというか、そういうシステムになっているんで、政権交代と同時に人がバサッといなくなる、4000人ぐらい入れ替わると言われてますけれども、で、今、その日本部とか、核不拡散関係の部の、本当に高官と言われる実際の権限を持っているような人たち、国務次官補と言われたり、さっきのカントリーマンさんに当たるような立場の人たちっていうのは、カントリーマンさんたちが辞めた後にですね、全然補充入ってないんですね。トランプさんは全然そこを補充してない。それはそもそもワシントンをぶっ潰すと言って、なったので、あんまりこうワシントンのメインの存在であるそういった組織を充実させたくないという気持ちもあるのかもしれないし、実際誰か雇おうとしてもトランプ政権の政策の下で専門家として働きたいと思う人はいないというのもあるでしょうし、国務省に関して言えば彼は軍重視なので国務省なんて、別にいいよっていう、そういう立場でもあるかもしれないということで、ほとんど任命がされてないのでスカスカなんですね。なので実際ですね、
アメリカ その協定に対する立場というのは、私たちが訪米をしたのが9月の真ん中で、朝日新聞さんを接続いてですね、記事にしてくれという話をしたら、朝日さんはですね、アメリカの国務省に、もう立場を聞かなきゃいかんということで質問を投げたところ、国務省からあっさりですね、改定はしないで自動延長を前提に話をしているというようなコメントを出したんですね、朝日。それはまあ初めてのオフィシャルなコメントだったみたいなんですけれども、まあ、実際そのスカスカのですね、国務省で今の交換ということで一応名前が挙がっている人は、もともと事務方をやってた人が上がスカスカなんで代わりに上に上がって代行という肩組みのもとをやってるだけなので、すごく大きな政策転換というのはそういう人たちにはできないわけですよね。本当に大きな転換する場合には本当に権限を持っていて、トランプさんにももう多少は気に入られていてですね、それを実際に実施する能力のある人じゃなきゃいけないわけですけど、そのこうランクがすっかり抜けている。そういう意味ではこのご質問してくださった方のご考えというのは正しくてですね、しかももうそういった立場にある人たちがもう協定は自動延長できますよとか、朝日さんの質問に答えて出しちゃったわけですよね。いう意味ではその部分での改定というのは本当に今まで以上にも難しくなってしまったという部分はあると思います。ただし私ども訪米団ではその国務省の人たちとも面談をして、ちょっと中が遅れ子なんで詳細はお話しできないんですけれども、その表向き その出すこう記者への回答とですね、自分たちが持っているこう懸念みたいなものってやっぱりだいぶずれているところもあってですね、まあ、そういう率直な意見交換の場面ではかなりの懸念も示されていたということはお伝えしてもいいのかなというふうに思うので、やっぱり鍵となるのは議会だというふうに私は思っていて、まあ、多様な考え方を代表して右から左までいる議会で、しかもそのカントリーマンさんに言わせるとですね、議会でこの問題取り上げられると本当に政府は困るよと、まあ、すごく内輪な会をカントリーマンさんが3回ぐらい持つことができたんですけれども、元政府の役人だったその責任者だった自分からして、この問題が議会で何か質問とか出されたら本当に頭が痛いよ、公聴会なんか開かれたらもう本当に頭が割れるように痛いよって彼は言ってますね。いう意味で議会、まあ、今回さっき久保木の方からも説明がありましたけれど、まあ、反応がすごく良かった議会なんですが、そこをどういうふうに彼らが動き、そして私たちが動かしていけるのかというところが非常に大きな、なんというかこれからの流れを決するところになるのかなというふうに思っています。アメリカの反応についてちょっと私だけ喋っちゃいますけど、私宛ての質問だったんですが、どなたかもし付け加えることがあればどうぞ。我々はですね、腹の中の目的はですね、核燃料政府をやめてほしいわけですね。そのことで言ったわけなんですが、必ずですね、議員さんの事務所を訪問したときに、実は今外務大臣になっている河野太郎さんは実は核燃料政府の反対なんですよと、そのですね、発言している趣旨のものをですね、見せてですね、喋るわけですね。そうするとですね、でしかもアメリカの方から見ると、アメリカもやめてる核燃料サイクルなわけです。経済的にバカバカしいってわけです。で、外務大臣も反対の持論なんでしょうと。そうなんだ。それでやめられないっていうのは、日本の中枢の政治家の名残かが、いつか核兵器を持ちたいと思ってるとしか、他に理由がないじゃないかとまで言うんですよ。腹の中じゃみんなですね、総理大臣も核兵器持ちたいからじゃないかと。中野さんはもともとですね、原発やるのはいいなと。いつか核兵器持てるよなってつぶやいたって話は大っぴらになられてるわけですよね。ただアメリカ人から見ると、こんな経済的にバカバカしくて外務大臣まで反対の持論を持ってるなんていう状況の中で密かにというか大っぴらに進めているってのは、いつか日本は核兵器を持ちたい、他に理由なんか考えられませんよねと、こんなことまで言われちゃうんですよ。腹の中でよく見てるなと思います。こんななんじゃないですかね、自民党の人たちは。それが問題だと思います、私は。ありがとうございます。松久保さんにご質問が来ています。訪米団に対する日本政府の反応はということで、訪米前後で関心を示したというようなことがあったんでしょうかということ、あと、経産省前のテント広場で6月8月の日米原子力協定について、外務省経産省などがヒアリング集会を持ちましたが、集会の回答と訪米の感想についてお聞かせください。まあ、高度外装についての新しい動きはあるでしょうかというご質問が。そうです、日本政府の反応としてはですね、まあ、表立ってそういった反応は特に来てはいないんですけれども、まあ、なんかインターナルといいますか、若干そういう反応が来たりしていることは事実ですね。あと、財務省なんかがですね、ちょっと結構気にしていたりするということも、まあ、これは事実
ではあります。ただ、表立ってですね、そういった話が特にできるような状況ではないんです。で、河野大臣に新しい動きは、これもちょっと申し上げます、わからないですね、申し訳ないですが。なんかですね、2プラス2っていう外務大臣と防衛大臣の両方の国の人たちが会う会があるじゃないですか、まあ、そこで河野さんは勇気を出してティラーソン国務長官に協定どうするんですかっていう質問をしたらしいんですよ。記者ブリーフしてないんですけど、記者には言ってないんですけど、したらしいんですよ。ティラーソンは返事をしなかったみたいですね、というのを一応なんかインターナルに聞きました。はい、で次はですね、まあ、そのアメリカがですね、こういう問題についてこう反対をしているというのはなかなか日本で広まらないという現実があって、ひょっとするとここに来られている方の中でもそうなのかと。再処理というのは日本の市民運動が反対しているだけじゃなくて、アメリカの少なくない人たち、しかも専門家といわれる人や政府の役人だったような人たちでもその反対をしているというのがあるのか、ちょっと驚かれた方もいらっしゃるのかなと思うんですけれども、なんでですね、こういう日米での情報のギャップみたいなものが生じるんだろうかという、まあ、疑問というのがあるんですが、その辺はいかがでしょうか。どなたか。私あ、そうですね、ごめんなさい、じゃあ私の方で勝手に質問して答えちゃいますけど、日米外交ってすごく悲しいことなんですけれども、私の説ではですね、そのブックレットでも書かせていただいたんですが、そのまあ、これなんだろう、あ、これでも、なんかさっきから三上さん、私の本も捨ててくれてありがとうございます。日米関係を得意としている、まあ、知日派というふうに久保君言ってましたけど、知日派と言われる人たちというのはものすごく日本に対して影響力があって、例えばちょっと伺いたいんですけど、アーミテージ内報告書とか、アーミテージさんという人の名前をこの中でちらっとでも聞いたことがありますよという人どのぐらいいらっしゃいますか。手を挙げていただけます。ありがとうございます。そしたらですね、この前までホワイトハウスでこの分野について専門でこうアドバイザーをやってたジョン・ホルドレンさんの名前、どのぐらいの人が知ってますか。ジョン・ホルドレンさん、さすが原子力治療情報室のファンの皆様なので分かりましたが、普通はジョン・ホルドレンなんて誰も知らないわけですよ。オバマのそのエールをやってた大統領補佐官のこの科学分野でやってたトップの人です。でもアーミテージさん、ナイさんの名前っていうのはほとんど皆さんご存知で、こういう問題に関心がある人っていうのは多分日本でほとんどの人は知っているような状態なわけですよね。で、彼らは別に原子力の専門でも再処理の専門でもないにもかかわらず、いろんな場面で原子力を進めますとかですね、再処理について、まあ、彼ら再処理についてはあまり何も言わないんですけれども、こういう中で、まあ、圧倒的にその知日派と言われる日本や日本専門、アメリカの日本専門家の方が力が強いんですよね。いうのは核拡散の専門家の人たちもここで分かっていて、マンスフィールド財団でのラウンドテーブルで、まあ、私がそんな発言をして、いろんな人に招待状を出したのは結局日本はほとんど来ないで、みんなその核拡散の専門家とか原発そのものの専門家ばかりが集まって、やっぱりそれは日本円にも広めていかなくちゃいけないんじゃないですかみたいな話をしたら、やっぱり皆さんもそういう、こうカントリーマンさんも深くうなずいておられましたけれども、そういう問題っていうのは多分日本の学会でも日本の多分縦社会のその省庁でもあるんだと思うんですが、そこはやっぱり乗り越えなくちゃいけない課題で、日米関係に強い人たちっていうのはいつでも何でもこう日本のメディアが取材をしてですね、すぐに声が乗る。アーミテージ内報告書が出ればすぐ次の日に読売新聞が社説でそれを書くみたいな形になっていて、しかしその国務次官代理みたいなことをやったような人がですね、議会上院の公聴会でこの問題について指摘をしてもですね、そんなに大きくニュースにはならないし、ほとんどの国民は知らないみたいないう意味で、やっぱりその情報ギャップということの中には、まあ、私たちが何を重んじて普段ニュースを見てしまっているかということにもまあつながるんでしょうけれども、メディアの責任というのはものすごく大きいですし、そのいわゆる知日派というものばかりを頼りにしている外務省の責任も大きいのかというふうに思っています。ですね、次ごめんなさい、あ、どうぞ。アミテージ内報告書という話が出たんですけれども、ジョセフ・ナイさんはですね、その以前日本の再処理に関してですね、アメリカのMOXを、やめることによって日本の、再処理を、止めることにも役に立つんだというですね、まあ、有識者の、声明にサインをされていたりするわけですね。
で、そういうふうなですね、重要な人物がそういうことを言っていてもですね、日本側でそれが取り上げられないという、まあ、つまり選択的な、日本側でも選択的なものが、なんですかね、働いているというのも一つ大きな問題点としてあるんじゃないかなというふうには思います。あとですね、ちょっとさっき飛ばしてしまったんですけど、ケイトさんにちょっとお伺いしたいんですけれども、今回この協定の問題点というのはいろいろ指摘されている中で、日本の原発を反対をされている方、私もそうですけれども、原発に反対をしている方の中で、協定をやめましょうというようなことを運動なさっている方というのがいらっしゃるんですが、実はそういう方というのはやっぱり核兵器にも反対している方が多いんですけれど、それっていうのはちょっと実は協定の仕組みからすると運動の方向性がずれてたりする部分もあるっていうようなお話をさっきされたので、ちょっとそこのご説明いただいてもよろしいですか。そうですね、この多分松久保さんの説明、最初の説明にもあったと思うんですけれども、この協定の、日米の協定なんですけど、アメリカはいろんな国とこういう1-2-3 アグリーメントを結んでいるわけなんですけれども、主の一番メインな目的は核兵器を作らせない、そのノンプロリフェレーション、核不拡散のは一番メインの目的なんです。だから核兵器作っちゃダメよっていう人たちは、そういう部分はこの条約を、この協定を大歓迎なはずなんです。そのためにある条約なんです。変に日本がそういう再処理を認められて、プルトニアムがどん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 溜まっちゃったんですけれども、それが協定のメインの目的ではないですよね。だからそこのちょっとズレがあるんじゃないかなと思うんですけど、松久保さんが何か。そうですね、日米の原子力協力協定の中でですね、いろんな対象物質というのが、記載されています。で、その対象物質とか施設にですね、施設に対してですね、軍事転用してはいけませんよということがですね、明記されているわけですね。それは、日本側から送ったものに関してもそうですし、アメリカから来たものに関してもそうなんですね。で、この協定がですね、先ほどお話にあった通りですね、目的としては核不拡散が、主要な目的で、プラスアルファとして原子力の民生利用というのがあるわけです。で、確かにですね、原子力の民生利用という点で私はとても反対しているわけですけれども、ただ、この協定の主な目的は核不拡散であるというところもすごく大事なポイントになっていてですね、で仮にこの、そこはいいや、すいません、ちょっとそこは余談になってしまうのでやめます。なので、例えばですね、このプルトニウムに関してもですね、この協定の対象に入っているんですね。なので、日本はこの協定のプルトニウムを使って、この日本にあるプルトニウムを使ってですね、軍事利用はしてはいけませんよということは、アメリカとの約束では、制約されているわけですね。日米ギャップでね、今回僕訪米で思ったのはね、日本はね、テロ対策に対してね、ちょっと関心が少なすぎるんですね。私はですね、9.11 の2001年の、今からだから16年前のですね、あの9月の4つの飛行機が盗まれて、4号機はどこを狙ったのかということから、これは原発だと思ったから、日本の原発も大変だぞと、テロに狙われるかと、だって日米同盟なんだから。日本を攻撃するということは十分テロに対して考えられるって言って、僕はそれから原発やめろと、テロに対してどうなってんだって話をしたんですが、日本人はそのテロ対策、核兵器のテロ対策、あるいはプルトニウムが盗まれるっていう問題、そういうものに対してあまりにもですね、無頓着なんじゃないのかなと。アメリカ人は必ずテロのことを言います。いっぱいあちこち世界各国にプルトニウムが存在するってことは、あるいは核兵器が存在するってことはテロに狙われるんだと、そのことをちゃんと日本は守っているのかということを、 9.11 の時も日本はアメリカから言われたんだけど、原発守れましたか。ほとんどの国は軍隊が守ってるんですよ。日本は軍隊守ってません。北朝鮮からミサイルが飛んでくるんだと、そうじゃないですか。何も防衛してないじゃないですか。列車止めてどうするんだと、この辺のね、テロ対策に対する日米温度差ものすごい感じました。以上です。
ありがとうございます。次はですね、松久保さんへのご質問もあるんですが、全体の日本の今後の計画という意味では、また三上さんにもちょっと回答いただければと思うんですけれど、ご質問ではですね、現在原発が続々再稼働する中で、このまま使用済み核燃料が溜まり続けたらどうなるのでしょう。原発を止めてもすでにプルトニウムがあるわけで、全ての計画を、白紙に戻したってプルトニウムはなくならないんだけれど、それはどういうふうにプルトニウムを、存在しているプルトニウムを何に使えばどうすればいいのかという質問ですね。まずそれに付随した質問で、プルトニウムについての研究というのは日本であまり進んでないんでしょうかというご質問もいただいてますし、同じ関連ではですね、日本であってもそのアメリカ同様にプルサーマルを続けたらコスト的には見合わないんじゃないかという意味で、プルトニウムはどのようにするのが一番いいのかというご質問があります。なのでまず松久保さんにお答えいただいて、プルサーマル全体について三上さんにエネルギー基本計画に関してお話しいただければと思います。ですね、アメリカの場合はですね、その先ほど申し上げた通り、その MOX 燃料工場というのはコストとかかりすぎるのをやめたんですね。で、今考えているのはですね、スターダストと呼ばれているですね、希釈物質を使ってプルトニウムをですね、そのスターダストで希釈して、直接処分にしようという話になっています。で、問題点としてはですね、そのプルトニウムにそのスターダストで混ぜたとしてもプルトニウムをまた分離することができるんじゃないかという点が問題点として指摘されてはいるんですけれども、そういった問題についてはですね、将来的には解決できる問題であろうなというふうには思います。ただ、その直接処分という問題がもう一つあるんですが、そこに関してはアメリカの場合はですね、今ですね、軍事用のですね、高レベルの、超ウラン元素のような物質をですね、埋める場所がもうあるんですね。でその場所に今埋めるという計画になっています。で、日本の場合はですね、プルトニウムに関してはその民生利用するんだということで、ずっとやってきましたので、そういった研究は特に行われてきていないんですね。で、アメリカの研究によれば、希釈処分と呼ばれていますけれども、その希釈処分の方がプルトニウムより全然安いという研究は出ています。なので日本も商業利用といいますか、MOX で利用するのは、やめにして、その希釈して、その後どうするかということをまた考える、というふうな形が一番いいんじゃないかなというふうには思っています。たまり続け、これからですね、原発が多少は動くと思うんですが、住民の抵抗や裁判所の抵抗も含めてですね、そう簡単にですね、まず、原発は動きませんよね。そうするとそんな状況の中で核燃料サイクルの工場が稼働してどんどんプルトニウムが溜まっていった場合はですね、アメリカは大問題って言うし周りも大問題って言うけど、日本の政府は大問題って言わないんですよ。イギリスはですね、引き取っていいよって言ってるんですよ。けどそれに賛成、日本政府はしないんですよ。だから各国からいつか核兵器持ちたいと、それしか考えられないんじゃないかって言われるわけです。だから日本のプルトニウムを減らすのは安倍政権を終わらせる以外結論がなくなっちゃうわけです。ここが問題なんですよ。安倍政権が続く限りですね、これどう考えたってプルトニウムを持っていたいっていう形の中しか考えられないんですね。アメリカは引き取ってくれるかもしれませんよ。ちゃんと言ってませんよ。引き取ってくれって言ってないから言ったりと、イギリスは言ってるんですよ。けどダメだっちゃうわけですよ。ってことは持ちたいわけですよ。けど原発は動かない。原発が動かないと使用できなく減らないわけですよ。さっきの松久保さんの図じゃないけど、このまま行って最初に工事は動いたらですけどね。ただ技術的にもちょっと日本は未熟だから、下手すりゃ動かない状態がもっともっと続くかもしれない。こういう状況かもしれない。けどとにかくプルサーマルを、プルトニウムを減らそうという気が日本政府にないと。ここがどうしようもないということであります。以上です。ありがとうございます。そろそろお尻の時間が見えてきてしまっているので、ご質問への回答としては最後にしたいと思うんですが、核兵器関連のご質問をいただいています。日本政府の再処理固執には分離プルトニウムを持つことが潜在的核保有国としてのアピールにつながるという意見があります。一部自民党の議員なども公言しています。
まあ、この問題とですね、クルトリマはどういうふうな関連にあるのかということが基本なんですが、それに加えてこの方はすごく面白い視点を書いておられるんですけれども、これはアメリカの核の傘を安保政策の根幹としてきた日本がいわばその核の傘を信頼していないというメッセージにもなりかねないというふうに思いますと、こう、まあ、日本がアメリカに言われたことの言うことを聞かないというような状態になっているわけなんですけれども、この辺はアメリカの方はどういうふうに考えているんでしょうかということなんですが、そのプルトニウムと潜在的核保有国として日本がアピールしたいというような動きがあるのかないのか、そのあたりも含めて思うところがあるかな、ちょっとお答えいただければと思うんですけど、アメリカに日本の安全を任していいのかというのは、特にですね、スタートの時には共産党が言ってましたし、右翼はもともと言ってます。アメリカに日本の国防を任すなんてことはとんでもない。だ、当然日本が核兵器をあちこちが持ってるんだったら日本が持つべきなんだ。この意見はですね、もともと右翼の強い考え方で、日本会議はそれに近いということです。で、日本会議のメンバーは自民党の中に過半数いるということです。だからどう考えてもアメリカ人はそのこと知ってますから、日本の、まあ、政治家の保守系の政治家は腹の中じゃ持ちたくてしょうがない、こう思ってるに相違ないということを向こうも見抜いてる。で、日本の政治家もそれが分かっているんだけれども、いや持ちませんと言い続ける、アメリカの傘でいいんですよと言い続ける。これがちょっと難しいことなんですね。もう一つこういう説があります。日本に原発を持てとアメリカが言ったときはですね、日本がまだひょっとしたら強い国になる可能性があって、日本が戦争を仕掛ける可能性があるから、そうできないようにしておこうと。ということは、日本が原発を50発持てば、アキレス腱が50発あるんだから、戦争になったら日本の原発は狙われるわけですから、日本が戦争を始めこないというために日本に原発を持たせた、こういう説はあります。僕はね、それはね、十分あり得ることだと思います。これから核兵器、いわゆる原発を持つ国はですね、どんどん減ってるわけですけども、国土の広い国は原発を持っても国土の4分の1ぐらいがなくなっても平気だという決心があればですね、原発は持てるんですよ。けどドイツも含めてですね、日本よりも小さい国、あるいは日本よりも多少大きい程度の国はね、もし原発で何かがあったら大変なことになりますから、持てないってことです。原発は戦争をやろうという状況の時には、戦争があるかもしれないと思う時には、巨大な国ってアメリカぐらいってことね、中国もインドもそうですけど、そういうところは多少原発でやられてもね、相手をやっつけることはできるし持ってもいい。原発ってのはそういうね、国防上の極めてアキレス腱だっていうことでございます。以上です。申し上げたですね、先制不使用をアメリカの国内で、オバマ政権下で考えていた頃にですね、それが結局なしになった理由の一つとしては、アメリカが中でですね、その例えばその核の傘に不安を持った国があったとすると、その国がもしかしたら核武装に行ってしまうかもしれないという、懸念が、中にあったというふうに、報道されています。その一例として日本とかですね、があるかもしれないという話が出ていました。で、結果としてですね、そういうふうに核の傘に不安を持ってしまうかもしれないから先制不使用はやめにしましょうと、拡大核抑止のですね、能力にですね、不安を抱かせてしまってはいけないという話が出ています。ただ、ちょっと三上さんと私見解が違うんですけれども、その日本はですね、そのプルトニウムを持ってしまっているというのはですね、一部にはそういった話もあるかもしれないですけれども、やっぱり、基本的にはその、なんですかね、官僚制の、悪しき点が、つまり前例をですね、踏襲してしまうという点が一番大きいんじゃないかなというふうに思っています。もうつぎ込んでしまうお金ですね、膨大なお金がありますので、そのお金をですね、無駄でしたというにはですね、そのいろんなしがらみとかがあってですね、できないというところが一番大きいんじゃないかなというふうに、個人的には考えています。退く勇気がないという点はね、それは正しい。そうですね、官僚は退く勇気がありません。あ
ありがとうございます。その6カ所最終工場に関しては質問が1個出ていてですね、就航が二十数回も延期され、つい昨日の原子力規制委員会の新規制基準の適合審査の中断が決まったと、予測プルトニウムの問題以前に、事業者、日本原燃の能力の問題と頓挫しているというような状況があります。今回の訪米ではこの点は話題になったでしょうかというご質問なんですが、これに関してはですね、今回の訪米団のメンバーに、山田久美子さんという、六ヶ所村の差し止め訴訟の原告団の事務局長をやっておられる方が参加しておられたので、どこでも必ずこの話をされてましたね。で、アメリカの方がそれを知っているということでもないわけですけど、まあ、もちろん専門家二十数回も述べているから、もうこのままずっと延期させればいいんじゃないのみたいなことを言っているアメリカの人もいましたし、今知らない人は、それはそういう能力の問題もあるんだねというような感想ではありましたけど、指摘というのは毎回そういうものがあったということをお伝えをさせていただきます。ではですね、もう時間が来てしまっておりますので、最後にやはりこういう訪米を皆様のご支援をいただきながらしている私たちとしては、これからこれをどういうふうに日本の国内で生かし活動を繋げていくかというところだと思うんですが、これからどんなことをしていきたいのか、何をしていくのかということについて、あるいはそれ以外に思ったことがあればですね、含めてそれぞれ3分とかいうぐらいの短い時間でまとめながらお話しいただければと思います。こちらから順番に行くのではい、お願いいたします。はい、まあ、先ほども紹介させていただいたんですけれども、まあ、私が作った訪米団の活動報告の最後の7ページのカッコ6って、今後の取り組みとしては、まあ、私が考えるものはそこでまとめさせていただいたので、まあ、そこに私の考えが尽きているんですが、まあ、そこについて、まあ、若干の紹介も含めてお話しさせていただきます。まあ、やはり今回の訪米でいろいろなロビーングをする中で、まあ、いろいろな方とまあ出会ったわけですね。その議員の補佐官さんだったり、まあ、もしくはまあシンクタンクの方だとか、まあ、いろいろな出会いがあったわけなんですけど、やっぱりこの出会いをこれっきりにしてはいけないと。これをまあ次に続ける、つなげる、まあ、継続的にコンタクトを取ったりとか、まあ、情報交換をしたりとか、まあ、実際にメール等でやり取りとかを続けたりしてるんですけど、そういうふうに継続的に連絡を取りあることによって、その米国でまあいろいろと働きかけをしてもらったりだとか、まあ、そういう実際の政策を変えるっていうところにまあつなげていかなければならないなというふうに、まずその継続的にコンタクトを取っていくっていうのがまず一点です。そして、まあ、私としても気になっているところとしては、まあ、この問題は確かにプルトニウムという観点から言うと国際問題なんですけども、例えば六ヶ所工場を今度動かすか止めるかとかに関しては、やっぱり国内の日本の問題だっていう部分もあるにしては、まあ、あまりにも日本国内での関心ないし知識っていうのがもう弱すぎるというふうに思うわけですね。今回のまあ、今回の訪米活動、朝日新聞さん、東京新聞さん、共同通信さん、北海道通信さん、北海道新聞さんなど今取り上げてはいただいたんですけれども、あまりなんていうか、その内容面でちょっと難しすぎるというか、それは難しすぎるというのは、まあ、どういうことかというと、日本の方はみんなこの問題知らないから、ここのあまりこう詳しいことを書けないと。もう基本的なことを書くだけで紙面が埋まってしまうと、そういったふうに今言われてしまったわけなんですね。それぐらい、まあ、日本でもまあ理解されていない問題だということなので、今回の訪米というのをテコにしまして、まあ、私たちがこう発信していくということによって、やっぱり日本での関心を高めるって、こういう活動をしなければいけないな、というふうにも思うわけです。そして、実際にこの日米原子力協定は、2018年に満期になってしまいます。そして、まあ、それを考えると、タイムリミットというのはまあ限られている、まあ、このチャンスの期間というのは限られているわけですので、まあ、そのタイムリミットの前にもう一度できれば訪米活動などを行って、実際のこの協定に関するところでの政策形成につなげていければというふうに思っております。以上です。そうですね、やっぱりせっかく出会いがたくさんあって、その出会った人たちとまめに連絡取っていくということは非常に大事だと思います。各ところに回ってる時に、まあ、すごく話が進んで、でその議員の補佐官とか秘書とかが、じゃあ私たちは何してほしいの、私たち
どうすればいいのってよく聞かれましたけれども、それはもっとちょっと具体的にこっちとして戦略を立てないといけないと思うんですね。まあ本当に具体的にこうしてほしいっていう計画を立てないといけないと思うんですけれども、それはいくつかあるんですけれども、そういう具体的性を次のステップに思うんですね。でもう一つはやっぱり、まあ、皆さん補佐官とかも議員もみんなすごい忙しい方なので、私たちは日本から来て、まあ、すごくね話は乗ってくださってすごい面白いっていうふうにおっしゃってたんですけれども、まあ日本のこうなんていうかな お願いされたから、じゃ あの議員議会の中にこういうものを取り上げるっていう、こう別行としてね取り上げることはとても難しいと思うんです。だから何か向こうにこう興味があるというか、もうすでにやってることをこう探して、それをこう乗っ取るということじゃないんですけれども、一緒にこうそう戦略的にこう探さないといけないと思うんですね。共通点をもっと絞り込んで、それを戦略的に使うっていうことは、まあ、今後の課題かなと思うんです。はい、以上です。ケイトさんがひょっとしたらアメリカ人じゃないかと思って聞いてる方、どっちの立場で話してるんだろうと思うかもしれない。ケイトさんアメリカ人ではないので。ではないです。ではない。間違えないでください。なぜこんなに日本人の立場で話してるのかすごいなと思いますけれど、アメリカ人ではありません。でもありません。はい、オーストラリアから。そうです。じゃあ締めくくりに、まずこれだけ大きくですね、この問題をですね、我々訪米団のことを報じていただいた東京新聞さんと中日新聞さんに感謝を申し上げたいと思います。私は今回の訪米のことをですね、いかに核燃料サイクルがバカバカしいかっていうことを、脱原発を目指す市町村長の会のいろんな会合、もう一つは原子連、通称原子連、原発ゼロ自然エネルギー推進連盟、奥泉さん中心の会合、これを通じてですね、日本全国に訴えていきたいなと思っております。以上です。まず私が申し上げたいところはですね、この問題、日米原子力協力協定とあと核燃料サイクルという問題がですね、日本の原子力政策の一番弱いウィークポイントだというふうに、言えるところだと思います。なぜかというとですね、やっぱり皆さんご存知の通り、文字は、廃炉になりました。で、ろ過し再処理工場は今稼働できていません。もうしばらく、まあ、どうなるかよくわからないところがありますけど、まあ、しばらく稼働しないでしょう。で一方でですね、日本にはプルトニウムが 46.9 トンかなあるわけですね。なので、でそして世界中からそれが、問題であるというふうに言われているというところがあるわけです。なので、ここからですね、やっぱりなんですか、日本の脱原発をですね、実現していく一つの大きなステップにするべきじゃないかなというふうに考えているわけです。なので、なんですかね、核燃料サイクルにやっぱりもうちょっと注力していただければありがたいなというふうに思っています。で、もう一点がですね、その先ほど久保木さんがおっしゃっていた通り、これタイムリミットが、あるわけですね。2018年7月以降ですね、自動延長になったらですね、それ以降は6ヶ月ごとに、6ヶ月ごとといいますか、6ヶ月前に言えば協定は停止できるというふうになっているわけではあるんですけれども、自動延長になった後ですね、アメリカが、もしかして日本側からですね、何かいうモメンタムがあるかと言われるとですね、それはおそらくないわけですね。なので、この、なんですかね、その自動延長になるという、契機を使って、私たちは、問題提起をしていく必要があるんじゃないかなというふうに思います。で、もう一点がですね、最初にケイトさんがおっしゃっていたデモクラシーの問題ですね。私たちのですね、今ちょうど総選挙が、行われているわけですけれども、日米原子力協力協定だけじゃなくて、その核燃料サイクルの問題に関してもですね、私たちが、私たちの問題としてどうやってこれを、解決していくのかというところを、やっぱりデモクラシーの問題として示していく必要がある。で、先ほど三上さんもおっしゃっていましたけど、その、エネルギー基本計画という問題がですね、今、経産省、もしくは、資源エネルギー庁の中でですね、議論されています。で、エネルギー基本計画ですね、3年ごとに、見直しということになっているわけですけれども、で、おそらく来年にはですね、これ改定になるんですね。で、私たちですね、
正直何も聞かれていないわけですよね、この、20から 22% という話で、ね、原子力20から 22%、そこに対してですね、私たち、ぜひともですね、声を上げていければいいなというふうに考えています。以上です。ありがとうございました。最後に一言だけ申し上げさせていただくとするとですね、この問題っていうのは日本全国で広がっているその反原発の運動と、それからもう脈々と70年の歴史がある反、核兵器廃絶の運動のちょうど狭間に落ち込んでしまって、あんまり注目をされてない問題なんだろうというふうに思うんですよね。なのでこの少なくとも来年の7月までの間というのは、できるだけ分かりやすくたくさんの方にこう考えていただけるような形で私たちのキャンペーンを張れればと思いますし、もともとこの反原発ということで尽力されてきた方や、あるいは核兵器廃絶ということで尽力されてきた方々にも、こういったものにこの期間には本当に力を入れてやりましょうというような形でやっていただけると、両方とも本当に国を挙げての大運動なわけですから、ひょっとするといきなり大きな運動になるのかもしれないなというふうに思ったりもしています。ですので、もちろん来年の7月だったらおしまいというわけではないんですが、そういった形で大きな盛り上がりを作っていければなと思います。で、私個人としてはですね、アメリカでこういったことを動かすためにはどうしたらいいのかということの戦略ばっかりを考えている人間ではあるので、これだけの動きを作ることが皆さんのご協力を得てできたので、ぜひまたですね、ワシントンに行って働きかけをするですとか、記事をメディアに載せてもらうですとか、あるいはニューヨークタイムズに大きなものを載せてもらうとかですね、議会、一番目指せはですね、議会の中での公聴会を開かせると、カントリーマンさんがそんなことがあったら本当に頭が痛いよねと言っていた議会での公聴会をなんとか開けないもんだ、そんなことが起きたらですね、本当に日本政府は大困りなわけですけど、できないかなというようなことを、野望に近いんですが、働きかけをしていきたいなというふうに思っています。で、最後になってしまうんですが、先ほどご支援をいただいたことについて本当にありがとうございましたと心からの御礼を申し上げたばかりで大変恐縮なんですが、この今お配りをしている資料の中にですね、今後の活動継続へのご支援をお願いしますという、これは松本さんが書いてくださったんですがね、非常になんというか正直な切々としたお願いが書いてあるんですけれども、今回の訪米では旅費宿泊費通訳費含め約500万円のコストを要しました。当初予算に比べておよそ300万円の超過となります。私たち侵害後イニシアチブではですね、しょっちゅう言ってるので、大体4人ぐらい訪米すると200万円ぐらいだという換算が立ってるんですね。で、なんでそんなにかかるのかというと、通訳費が例えばですね、1日15万円ぐらいかかります。下手したら20万円、2チームに合わせたら20万円を超えますね。で、それからホテル代が1部屋1晩で、安くても3万円ぐらいするというような形で、じゃあもっと少ない人数で行けばよかったじゃないかというのはもちろんあるんですが、しかしこうやってこう企画を始めてみると、 CSIS という普段であればなかなか意見が合わないようなところの代替が設定できた。これはやっぱり超党派でやらなければもっと影響力を及ぼすことはできないだろうということで、もう参加をされている方で向こう側からですね、超党派というなら自民党の議員も呼んでくれないとかですね、いろんな反応があって、いやちょっとそれお金がないからできませんみたいなことを言えるような雰囲気もない中、最大限の効果を出せればなんていうようなことで、やっぱり6カ所のことをやってる人に青森から来てもらわなきゃいけないだろうとか、原発の問題を専門でやってらっしゃる立地県の三上さんに来てもらわなきゃいけないだろうとかいうような形で、広がってしまって、もちろん事務局の方での非常に反省点も多いんですが、しかし、それだけの成果はまた手前にそうになってしまいますけれども、上げることもできたし、その12人がですね、北は青森、南は大阪ではあるんですけれども、の間でまた全国飛び回ってですね、この問題についてこのあと半年の間、そしてその後もですね、飛び回って、訴えて、全国的な運動を作るための活動をしていきたいというふうに思っていますので、本当に大変恐縮なお願いにはなるんですけれども、今後の活動継続へのご支援をいただければと思っております。中にですね、封筒が書いておりまして、侵害行為イニシアチブ ND の方でいつも使っている封筒なんですが、こちらに入れていただきましたら、今回はこの訪米団あるいはこれからまた再度行く訪米の活動の資金にさせていただければと思いますので、特に ND というわけではなく ND、原子力使用情報室両方へのこの訪米活動への看板ということになりますのでお願いをいたします。あるいはこの、今後の活動継続への支援をお願いしますと、この紙に書いてある振込
込み先に振り込んでいただいても欧米活動へのご寄付ということで書いていただけますと、あの ND に支援したいという方でも CNIC 情報室に支援したいという方でも、あの欧米活動への支援になりますので、ぜひあの一言添えていただければと、そして振り込みをお願いできればというふうに思います。いつも本当に恐縮なお願いばかりを最後に申し上げることが、まあ、新外交イニシアチブでも多いんですけれども、皆さんにご支援いただいている分、その期待にちゃんと応えるべく私も頑張っていきたいと思いますので、ぜひ、原子力使用情報室、そして新外交イニシアチブ、これからもどうぞよろしくお願いいたします。